眼科医の平松です。今日はアイファガン点眼液、緑内障の目薬ですね、これをすることによる充血についてお話ししようと思います。アイファガン点眼液って目薬した瞬間はむしろ白目が白くなる、綺麗になったっていう患者さんもいるぐらいなんですね。おお、いいじゃない、ね、綺麗に見えてと思いきや、その後、まあ、リバウンド的に結構充血することがあるんですよ。だから目薬して、まあ、数時間、おお、綺麗と思ったら、まあ、なんかちょっと充血してきたなとか、最初のうちはそんなに充血しないんだけど、まあ、1ヶ月とか使ってくると、まあ、ちょっと充血気になるようになってきたんですねって患者さんいます。で、それって別になんかあなたが変なわけじゃなくて、あることなんですよ。残念ながらアイファガンっていうのは充血を、まあ、させないようにはするメカニズムの後、リバウンド的に充血することがあります。そこら辺をね、うまく使いながら、どうしても、我慢できないときはお薬変えたりするってこともありますね。また一回充血を引かせるっていう作用を利用して、グラナテックの目薬ってむしろ充血するので、あのグラナテックの後アイファガン使うっていうふうに、まあ、使われることもあるかなと思います。まあ、今はグラアルファ使っちゃうことが多いかもしれないですけどね。まあ、こんな感じで、まあ、いろんな情報を日々アップしてきますんで、チャンネル登録、ベルマークよろしくお願いします。